Hajime mashite, minasan, konnichiwa. Watashi no namai wa Junessa Nairaki desu. Watashi wa Escalanteshi Negoroso Okoshidentarou Karakimashita. Watashi wa Philippine Shushin desu. Philippine Jin desu. Watashi wa Ichi Chuki Nanashichi Nichi no Umarimashita. Watashi wa 21 歳です。私の家族を紹介したいと思います。私の母の名前はジュネッサ・ニエラです。私の父の名前はジュネッサ・エヴァです。私には4種類の兄弟がいます。現在のネスコス大学で日本語を勉強しています。日本語を勉強するのは初めてです。私たちの先生はトルバノス・フェルディナンド先生です。私の趣味はネットフォリコソで映画を見ること、本を読むこと、ソーシャルメディアをソコロロソロこと、家事をすることです。私の好きな食べ物はフライドポテトで、私の好きな色は紫です。私はペットの犬を飼っていて、名前はプリンスです。私の好きな歌手はテイラー・スウィフト。私は彼女の歌が大好きです。なぜなら嫌な日を過ごした時に流すため。なぜなら嫌な日を過ごした時に慰めを与えてくれるからです。卒業後の私の計画は理事会試験の準備をして合格することです。そうすれば PNP に応募して夢の仕事に就くことができます。私は家族が必要なものを提供できるよう手助けします。そして自分の夢も叶います。私は主の夢によってそれがすぐに起こることを願って祈っています。神はすべてをご存知でいるため、私が行いすべてのことについて常に神の助けを求めます。皆さん、おじです。ありがとう。そして皆さんにお会いできて嬉しいです。